息してなかったから。カエル死んでる。あ、死んでない。もがき続けてます。逃げろ。マジで息できてないで。できとうできとう。できとう？泳ぐん上手やな。葉っぱは乗っていいよ。避難所に1枚出たいって言ってるで。早く観察させてやらないと。何がどうで。はい。こっちから取った方がええで。来た来た。どうで。へえ。顔のかっこよさ。やめてー。カエル狙ったんじツーショット。ゃん。そこに魚がいあ、狙いよう。見て、このペラペラあるやん。ペラペラっとしとうやんか。ペラペラしとうやん。それが餌やとしてな、魚が行った時にバグって食べんねん。あ、狙ってる。いけー。早く野から食べられてまう。やばい、狙ってるやばい。